大阪大学基礎工学部電子物理科学科物性物理科学コースの関山です。この動画では電磁場のエネルギーについて簡単に紹介した後に、マクスウェルの方程式から電磁場のエネルギー保存則というか連続の方程式が導かれ、ここに示すポインティングベクトルが電磁場のエネルギーの流れを表すことを説明します。皆様よろしくお願いします。まず最初に電磁気の簡単な例からスタートします。ここの図にあるように2枚の表面積 S の導体板、これが距離 D だけ離れている、つまりこれはコンデンサーですね。この間に電位差 Φ0、 電位差というのはまあ電圧になるわけですが、 Φ0 だけの電位差がかかっているときに、ここ上にはプラス Q、 下にはマイナス Q の電荷が溜まっている、こんな状況を考えます。ここで電場の大きさというものを E とすると、この導体板の間っていうのは電場の大きさ1乗になるわけですから、 E というのは D 分の Φ0 となるわけです。でここで電場と電荷の関係、これはガウスの法則から求めることができるわけですね。 ES イコールイプシロン0分の Q で、イプシロン0というのは真空中の誘電率になるわけです。ここからですね、この Q、 電荷量 Q というのは電位差 Φ0 に比例する。でここにある括弧でくくった部分ですね、ここのところっていうのが、これがいわゆる電気容量ラージ C で書かれるものになるわけです。なので静電エネルギーというのは通常このいわゆる2分の1 CV 事乗、ここでは Φ0 事乗になりますけれども、これで表すことができるというのは高校でも学ぶわけですね。ここでですね、この Φ0 を電場で表すと ED になるわけですから、こう書ける。で、ちょっとね、ここ式変形してあげると、実はこんな形に書き換えることができるわけですね。つまりこの SD っていうのは、これは体積ですね。いわばまあ V 言ってもいいと思うんですけれども、この2分の1エプシロン 0E 事乗。で、これは何かというと、ここが V、つまりこのコンデンサーの体積になるわけですね。正確には、まあ、コンデンサーの間の、まあ、隙間の体積とも言えるわけなんですけれども、この静電エネルギーっていうのを考えたときに、逆にこの静電場の作るエネルギーというものを考えて、それがこの体積の中に一様に満たされているというふうに考えることができるというわけです。つまりこの電場そのものがエネルギーを持っていて、で、通常ですね、これは単位体積あたりの電場のエネルギーというふうに表すことができるというわけです。なので、これは一般的に2分の1イプシロン 0E 事乗というような形で、この静電場のエネルギーというふうに考えることもできるわけですね。で、これと同様にですね、磁場の場合もですね、その静磁場の単位体積あたりのエネルギーというものは、例えばソレノイドで、そういうことを考えることができるわけなんですが、それは今日はちょっともう省略しますけれども、これはミューゼロ、これを真空中の投磁率、いわゆる磁気定数というものも使うとですね、この B っていうのは磁束密度、磁場になるわけですが、これは2分の1 B 事乗オーバーミューゼロというふうに書くことができます。電場、磁場それぞれがエネルギーを持っていて、電磁場のエネルギーというものはですね、やはりこれも単位体積あたりこれだけエネルギー持ってるんだよというふうに電磁気で勉強することになるわけです。つまりですね、これがこの何もなくても電場あるいは磁場というものがあると、それだけエネルギーがあるよということになるわけです。で、これがね、光と密接に絡んでくるというわけなんですけれども、光っていうのは実際にこう伝播していくわけですね。この時にどれだけのエネルギーが流れていくかということで、このタイトルにあるようにこのポインティングベクトルっていうものを導入するわけなんですけれども、これはですね、マクセルの方程式からやはりちゃんと導けるわけです。で、今その電流も電荷もないという時のマクセルの方程式2つ出しましたけれども、こう書けるわけですね。これのそれぞれの式にこういう計算してあげるわけです。このいわゆる、まあ、いわゆる第2式ってやつですね、これ。で、これには、
時速密度 B との内積を取ってあげる、まあ、両辺取って、でさらに μ0 分の1をかけるというようなことをしてあげると、両辺にこうかけるとですね、内積取るとこういうふうになります。第4式の方ですね、こちらの方にはですね、この μ0 これをですね左辺に持ってくると、でさらに電場 E との内積を取るということをすると、こういうふうにかけるわけです。そうすると、この両方の右辺というものはですね、これよく見たら、こういうふうに計算することができるわけですね。つまり、この B 次乗を時間で変微分すると、ここ次乗だから当然これになるわけですね。ここに μ0 分の1っていうのがあるから、まあ、ここ付け足したと。で、同様に、この4式の方もですね、これも二分の E 次乗を時間で変微分してというふうにすると、この式になるということで、この左辺とですね、こっちの右辺の一番右側のこれがイコールで結ばれるということがわかります。さて、これで 2' つけてますけどね、この4式から2式を引き算しましょうというふうにして、下から上を引いて、要するにここ右辺の方は足し算になって、この左辺の方は引き算になるわけなんですが、これでさらに移行してあげると、まあ、イコール0というような書き方をするわけですね。そうすると、第1項の方がこの右辺に該当するわけですね。で、第2項の方は、これ引く、これにさらに移行したから、符号がひっくり返るということで、まあ、こういう式がもともとマクスウェルの方程式から成立しているというわけです。で、この左辺の方というのは、これ見てあげたらですね、このいわゆる単位体積あたりの電磁場のエネルギーそのものである。で、これの時間変化を表している。じゃあ右辺は何かということで、ここはちょっと面倒な計算が入るんですけれども、ここちょっと計算してみましょうということで、このベクトル解析の式ですね、これやってみましょうということで、これまず書き下してみました。この1行目はですね、ローテーション E っていうものをちゃんと計算して、それと磁場との内積を取ってあげたわけですね。はい。で、2行目の方はですね、この第2項の方ですね、この第2項をちゃんと計算してあげたっていうことになると、うわーっていうふうになるわけなんですが、ここでこの X で、まず最初 X で変微分すると、まあ、このこことここと、それからこことこの部分ですね、この4つっていうふうになるんですけれども、これよーく見てあげるとですね、ここはだから BZ で、こっちは EY を X で変微分。こちらを見るとですね、今度 BZ を X で変微分したら EY はそのまんまということなんですね。符号が違ってマイナスの方はっていうとですね、つまりこのたすきがけじゃないんですけど、これとこれをセット、こちらとこちらをセットというようなことで考えてあげると、まずその X に対しての変微分ってこう4つ取り出すことはできるわけです。同様に Y についての変微分っていうのは、この部分と、それから右側ですね、これでこうちゃんと分けるというふうにしてあげると、こう書けますと。ここでプラスプラスマイナスマイナスという順番にしてるわけですね。で、Z で変微分したものについてもこういうふうに書くことができます。めでたしめでたし。いや、まだまだ続くんですけど、これで、ちょっとこう、まとめてあげる。つまり、こう表してあげたら、この部分はですね、ここまでをきちっと表しているということがわかるわけです。確かに、これが、これで等しいよ。じゃあ、y についての変微分はっていうと、ez×bx っていうものと、ex×bz、それぞれを変微分したと。いうふうになるわけですね。はい。でも同様に、今度 Z についての変微分もこんな形で表すことができるということで、よくこれ、この括弧の中を見てあげると、おやおやということになるわけですね。つまりこれ何かって EYBZ-EZBY だから、これは電場と磁場の外積の X 成分であることがわかる。同様にここもですね、よく見たら EZBX-EXBZ ということなんで、これはやはりこの外積の Y 成分で、これがその Z 成分ということがわかるので、つまりここがだから X 成分、Y 成分、Z 成分ですね、それぞれを
XYZ で変微分だから、これダイバージェンス取るのと一緒なわけですね。ということでこの式っていうのがこれで表されるということが分かったわけです。まあこれもちろんそのいわゆるベクトル演算のね高等式をそのまま適用すればいいんですが、ここではちゃんと計算してみましたと。じゃあここの式ですね、これがどういうふうに表されるかって言ったら、こういう今黄色で表したような式で表されるというわけなんですね。一体じゃあこれは何だ、この第1項は時間についての変微分で、第2項というのはこれダイバージェンスになるんですけれども、これがですね、ミクロな電磁場のエネルギー保存則を表す。空間的に当然連続でなきゃいけないということですね。これ電荷保存則のミクロな形と全く同じになるんですね。で、もうちょっとここわかるように、ちょっと計算してみましょう。まずこれを微小空間、デルタ V で積分してあげるわけです。で積分って言って、この右辺はですね、ゼロなんで、それは積分してもゼロなわけですが、ここ、ただただ積分しましたっていうだけなんですね。この第1項はっていうのを考えてあげるとですね、こちらはですね、演算を順番ひっくり返しただけですね。なので、じゃあ、この部分は何かっていうと、これはですね、微小体積デルタ V の空間の中の電磁場のエネルギーの時間変化を表している。だから、この後でちょっと本当に簡単な絵出しますけど、その箱の中にある電磁場のエネルギーがどれぐらい時間変化するかということですね。で、この第2項、これ考えてあげたらいいわけですが、これはですね、第2項はまず最初ですね、ここ、ダイバージェンスの体積積分なんで、これはですね、いわゆるガウスの定理からですね、この面積分に置き換えることはできるわけです。この今矢印の方、これはまあそれぞれの方向の単位ベクトルを持ってくれていいわけなんですが、これが N なわけですね。これね。これが N で、で、この量ですね、E と B の外積に定数かけたものを、この面で積分してあげる。いわゆる湧き出し量ということになるわけなんですが、じゃあこれは一体何なのかということなんですね。一体この部分ですね。この式が何を表しているかということなんですけど、こちらはだからエネルギーの時間変化。この箱の中のね。で、じゃあもし仮にですね、減った分どうなんのって言ったら、これ外に出ていくよね、ということなんですね。だからこれ減った場合はここが負になるので、ここがプラスになってこの方向に出ていくというふうに考えることができるわけです。なので一体じゃあこの第2項は何を表しているのかというと、これはこのオレンジの箱ですね、この箱から外に流れ出した単位時間あたりのエネルギーというふうに考えることができるというわけです。つまりこれが何なのかということなんですが、これはですね、通常よくラージ S で表されることがあるんですけれども、で、これをですね、ポインティングベクトル言うんですね。ポインティングベクトルってこの綴り気をつけてくださいね。はい。点のポイントじゃなくてですね。はい。じゃあ一体これは何なのかというと、単位時間、単位面積あたりに流れ出す電磁場のエネルギーということになるわけです。だからこれ実はだから、その、光の平面波とか考えてあげたときにもですね、E は X 方向で B が Y 方向だとしたら、進行方向は Z。だからこの外積もですね、その方向はそうであって、で、そのエネルギーの流れですね、だから当然だから電磁波っていうのはエネルギー持ってて、で、それがだから流れていく、だからエネルギー運ばれていくわけですね。それがですね、このポインティングベクトルで、その方向とその量というものがちゃんと表されるというわけ。なるんです。ということで、まあ、これでですね、この電磁場のエネルギーというものが第1項で表されるんですね。あ、これです。こう書いちゃった。これですね。これが、だから単位体積あたりの電磁場のエネルギー。で、これはですね、例えば光を量子化するときっていうのは、このエネルギーを量子化するというふうな手続きを経ていくわけですね。当然それがだから、ここでは時間変化の式を追っかけてる。エネルギー、どっか行っちゃったって言ったら、それはどういうふうに行ったのかっていうのを、その減っちゃったよって言ったら、じゃあその分はこれで溢れ出ていったんだね、みたいな。これそういうふうに考えることができるわけですね。ということで、この物理量、これがですね、きちんと意味を持つポインティングベクトルとして、
定義されるというわけです。